皆さんこんにちは、農業や嬉野農場の内田です。現在6月29日、夏野菜の苗の出荷が落ち着いて、かなり気温が暑くなってきました。ここに今後ろに映っているのがキュウリの苗ですね。トマトやナスなんかは出荷が終わりましたが、キュウリはまだまだ7月8月と長く出荷していきます。キュウリの苗ちょっと見ていきたいと思います。農業や嬉野農場では7月8月ぐらいまでですかね、キュウリを出荷していきます。8月に植えるキュウリっていうとですね、キュウリは夏収穫の野菜じゃないのっていう、イメージが強いかと思いますが、キュウリはですね、秋以降も9月10月と十分収穫ができる野菜なんですね。昨今7月8月9月とですね、非常に気温が高くなっています。温暖化の影響とかあるのかもしれないですけど、すごく暑くなってしまっています。そういう意味ではですね、もはやキュウリに関してはですね、そこまでの高温には、耐えられない。8月ぐらいの高温ですとですね、もはやキュウリの適作とは言えないような高温になってしまう、場合があります。ですので、7月8月に植えてですね、9月10月ぐらいに取るキュウリっていうのは、この温暖化の日本の中ではもはやそちらの方が、適作、たくさん収穫できる可能性さえあるということでですね、苗もですね、長く出荷をしていっております。農業屋ではですね、夏スズミ、秋キュウリとかですね、これからの秋の収穫に向けたキュウリの苗、まだまだラインナップしていきますので、ぜひですね、玉ねぎを、取り遅れて6月の末頃に、抜いたよって、私も自宅の玉ねぎ先週抜いたばっかり、収穫したばっかりですので、今からキュウリ植えるというのはですね、全く全然問題のない作型になりますので、ぜひ皆さん、秋キュウリ、挑戦してみてください。では、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。